邪魔しないで。後ろにも敵だ。側面からも。ねえ、本当にこの道で大丈夫なの？店長、どうしたんだ？ずっと黙って歩くばっかで、戦闘を回避するつもりもなさそうだけどよ。プロキシ？怒ってる。ニコが着手金を支払うときに値切ったりしたから。あ、そうなのか。そんなわけないでしょ。おかしい。フォローに入ったときから全然ガイドしてるようには見えない。まさか外でトラブルでもあった？ねえ、何かあったの？あ、ちょっとそっち行かないで。もう奴らを食い止めてプロキシを守るのよ。プロキシ、プロキシ、ちょっと一体何が起きてるの？ああ、もう今日は本当についてないわね。テリアスの群れはまだそこにいる。家賃を取り立てに来る大家さんみてえだな。時間だ。これで4回フォロー内安全活動推奨時間が過ぎたぞ。プロキシ、早く正気に戻らないと永遠に借金を回収できなくなるわよ。隠れて。なんだ、また化け物が来たのか？エーテリアスじゃない、フォロー調査チームよ。この前にいる。なんだよ、調査員か。待て、調査員？助かったぜ、ニコの親分。調査協会の連中ならキャロットを持ってるはずだ。助けを求めれば奴らと一緒にフォローから出られるぞ。何バカなこと言ってんの。
あれって治安局の仲間でしょ。私たちはホローレイダーなのよ。あいつらについてここから出られても最後は逮捕されちゃうわ。俺たちだけじゃそうかもしれねえが、こいつも一緒なら覚えてるか。治安局の政策でプロ騎士を突き出せば手柄として減刑してもらえるって。今の状況を考えるとビリーの提案は実現できる可能性が高い。プロ騎士先生の身柄と私たちの安全を引き換えにするか、引き続きここをさまよいながらポンプが治るのを待つか。ニコの親分、無理強いはしないぜ。どんな選択だろうと俺たちはあんたに従う。ニコの親分、うるさいわね。ここは長くとどまっていい場所じゃない。行きましょう。感動したと言わざるを得ないね。プロ騎士とホローレイダー、調査協会の目の前でホローの利益を盗む狼とキツネ、利益をめぐり互いを傷つけ合う協力関係をたくさん見てきたが、あの者たちはパエトーンの存在を隠すために生き延びるチャンスを捨てたようだ。ご立派なことだ。残念ながら構われた方はその恩に報いるつもりはないようだが、もういいよ。あんたの要求は分かった。暗証番号を教える。え、待ってくれ。何を。でも暗証番号が欲しかったらまずシステムの権限を返してもらわなきゃ。懲りずに条件を出してくるとはまだ学習していないようだな。慌てなくていい。復元するためにインターノットの演算パワーを借りたから、そこに暗証番号のバックアップが残ってるはずだ。システムの操作権限をこっちに返してくれたらすぐに暗証番号を。そんなことをするはずがないだろう。プロ騎士といい、ホローレイダーといい、狡猾な連中ばかりだ。隙あらば捜査権限を取り戻そうと企む。パエトーンと来ればなおさらな。待てよ。今、インターノットにバックアップが残ってると言ったな。インターノットのアカウントを私に渡せ。自分でバックアップを取得してくれ。なぜ黙る。ああそうか、インターノットはプロ騎士事業の土台だったな。アカウントを奪われることはパエトーンとして存在した全ての痕跡を抹消されるも当然だが、フォローにいる者たちを救いたければ早く決断した方がいい。長くフォローの中に留まれば化け物になってしまうからな。インターノットのアカウントをお前に渡した後は、お前にシステムを壊されたら誰が彼女たちを助けるんだ。私が救い出すと約束する。これで満足か。もっとも今は私を信じるより他ないと思うが。分かった、インターノットのアカウントを渡す。その代わり約束を破ったら絶対に許さない。ソース認証ページまで転送するとは。いいぞ、完全に諦めたようだな。一つ聞かせて。貴様らのその協力的な態度には
私も気分が良くなった。行ってみろ。あの金庫には一体何が入ってるの？貴様らのようなものには触れる資格さえ永遠に得られないようなものか。だがまあ少しくらいヒントをくれてやろう。知っての通り、フォローは常に変化し続けている。そこから脱出するためのキャロットは膨大なフォローデータをもとに算出されている。しかしフォロー観測設備による誤差の積層はデータの有効性を失わせる。それを防ぐためには数日ごとにフォローのマスターデータを用いた修正が必要だ。都市の統治者がただ一つ有するロゼッタデータでな。金庫の中に入っているのはもう一つのロゼッタデータと言っても差し支えないだろう。とにかくそれがあれば本当の意味でフォローを自由に出入りできる。もう一つのロゼッタデータ、上の連中がデリケートに扱うわけだね。ともすると新エリートを根底から揺るがすかもしれない。だがもう貴様らとは関係ないものか。さてサービスの時間は終わりだ。答えろ、電子暗証番号はどこにある？プロ騎士の身分証明はアクティベーションした。ああ、そういえば最後にもう一つ聞きたいことがあるんだ。おいおいおい、何か勘違いをしているようだな。私は貴様らの友達になったわけではない。調子に乗るなよ。僕たちが聞きたいのは、君のハッキング技術がそれほど優れているとしたら、どうして直接僕たちのシステムからデータを盗まないんだってことさ。暗証番号のバックアップがインターネットに残っていると聞いて、なぜインターネットをハッキングして奪おうとしなかった？何が言いたい？警告しておくが、人を助けてやるという約束を破らせるな。思い返してみれば、君は僕たちのシステムを制御する以外ハッカーらしい手段を取らなかった。それどころかむしろ誘拐犯みたいにニコたちの安全を脅し文句に使ってる。あんたの実力はその程度？自分で言うほど大したやつじゃないんだね。黙れ、アドレスを教えろ。そう興奮するなよ、謎のハッカーさん。今手伝ってるんだから耳を澄ましてみなよ。サイレンの音が聞こえるだろ。何をした？新エリートの善良な市民としての義務を果たしたまでさ。市政選挙が近いからね。当局がプロ騎士やホローレイダーみたいな危険人物を通報するように呼びかけてるんだ。わざわざホットラインまで設立してね。答えろ、一体何をした？正確にはその専用ホットラインで治安局に確かな情報を提供したんだ。インターネットのとあるアカウントについてね。そうか、そうだったのか。最初からそのつもりで私を欺くためにパエトーンの身分まで捨てたのか？ううん、ハズレ。パエトーンの身分じゃなくてアカウントを捨てただけ。今に見てろ、後悔させてやる。やったね、大成功。これで HDD の権限を取り返した。お兄ちゃん、お疲れ様。うん、君もね。さっきの迫真の演技だったよね。びっくりしたよ、暗証番号を教えるだなんて。反応できたからいいものの。大丈夫、信じてたよパエトーン。よし、再接続、ニコたちを助けに行こっか。
よかった、システムの操作権限を取り戻せたけど、イアスに再接続する方法を考えないと。手動で再接続しよう。これでローカルデータの信号をキャッチできる。外部接続が解放された。完了だ。 HDD システムと再接続できたね。よかった、ニコたちの信号が戻ったよ。早く行こう。フォローに侵食されて化け物になった。おいアンビ、手噛むのはやめろ。つうか歯は大丈夫なのかよ。ごめんなさい、ニコを笑わせようと思って。私はこういうことには向いてないと再確認した。でも確かに随分長くフォローの中にいるよな俺たち。エーテル敵を退出だって言っても化け物になるスピードが遅いだけだ。はぁ、あたしらしくないことをしたわ。金銭至上主義のジャトや、自分のこと以外はどうでもいいのがあたしの心情だっていうのに。ニコは自分が思うほど銭ゲバじゃないってこと。別に慰めてくれなくていいわよ。ストリートで育った人間の本質は私が一番よく知って。ニコ、もうちょっと嬉しそうにしてくれてもいいのに。プロキシ、本当にあんたたちなの？お待たせ。実はさっきからいたんだけどね。アンビーとビリーが騒いでたのに、ニコは感傷に浸ってて気づかなかったみたいだね。ってことは全部聞かれて。ニコの素顔を見れて嬉しいよ。あんなの素顔じゃないっての。無駄話はいいから金庫奪還作戦続行するわよ。金庫の信号はここだね。よし、依頼続行よ。Thank you.
に気をつけてね。調子はどう？万全ではないけど、作戦には支障をきかせない。さすがプロ。なるほど。連絡が途絶えたのは園長の設備が謎のハッカーに乗っ取られたのが原因だったんだな。ニコが依頼料をケチったことを怒ってたわけじゃないんだ。そんな血も涙もないプロ騎士じゃないよ。やっぱり私の目に狂いはなかったわね。それでプロ騎士の話を聞く限り、一番怪しいのはパスワードが保存されてたメモリディスクよね。そのハッカーはそれを介してあんたを見つけたのかしら。 HDD の脆弱性診断を行ったけど、確かにその可能性が一番大きい。それじゃあ関ヶ組の連中も誰かに依頼されて金庫を奪ったってことになるわね。俺たちと一緒だな。プロ騎士先生の介入がなかったら、私たちが正体不明の黒幕と対峙することになっていたはず。やっぱ店長は頼りになるぜ。まるでスターライトナイトの相棒犬メテオマットみてえだな。ありがとう。ビリーにとっては最上級の褒め言葉なの。はぁ、あの時は多額の報酬に目がくらんだけど、結局今回もろくな仕事じゃなかったわね。もう二度と情報屋の口車には乗らないんだから。帰ったらさっさとこの火の粉を振り払って仲介業者に2倍の追加報酬を要求してやる。ニコ、フォローでの捜索を急ぐ必要がある。私たちの滞在時間がエーテル適応体質の限界に迫ってる。侵食の影響で戦闘力が下がったりしたら、金庫の捜索中に起こりうるアクシデントに対応できなくなると思う。アクシデント？侵食で生かしちまった関ヶ組のおっさん、つまりあの上級エーテリアスのことか。そう、おそらくデュラハンは今もフォローの中で私たちを探している。アンビーの言う通りよ。あの化け物より先に金庫を回収しなくちゃ。急いでターゲットを追うわよ。プロキシ、引き続きガイドをお願い。前方にフォローの叫びを間もなく。フォローの叫びはデータの特殊叫びにあり、これから不快な思いをするかもしれないよ。大丈夫、私たちは熟練のフォローレイダーだから。何回やっても慣れねえんだ。不要な場合、今回は必要。お、ってことは落ち着いて慎重に進む。あんたのがプロなんだから。
見つけた。今日はついてるぜ。私の金庫。見つけた。今日はついてるぜ。私の金庫。何度も何度もしつこいのよ。もう容赦しないんだから。エーテリアスが凶暴化したよ。気をつけて。知ったこっちゃないわ。あたしのものを返しなさい。ちょっとニコの親分も凶暴化したぜ。アンディ俺のターン。クロスファイア逃がさないわ。オーライフグリーン。私はあんたたち連れて行く。あとその時は安心して。医療規約及び条件、他人への受験を